遺産数理工学の13回目の講義を始めていきます。今回は、授業としては最終回になりますけれども、マルコフ偏差の発展の話をしていきます。はい。で、目標はこれになります。マルコフ偏差は前回定義しましたけれども、それに関連する2つの話題を紹介しようと思います。で、1つは、ギャンブラーの破産と呼ばれる、有名な問題があるんですけれども、それを考えます。特にこの破産確率を計算できるようになるようにします。で、もう一つは、有限グラフ上の単純ランダムウォークという、これも非常によく出てくるトピックなんですけれども、これについて到達時刻というものを紹介します。で、これが計算できるようになりたいということになります。はい。でですね、マルコフ偏差はどういうものだったかということをちょっと復習しましょう。こういうような例を前回挙げました。ある町の天気は晴れか曇りか雨のいずれかであって、その天気は毎日確率的に変わると。で、その確率の変わり方、確率の変わり方というか、天気の変わり方が前の日の天気だけに依存するという形になっているということですね。で、その、変わり方の確率をここでは書いてるんですけども、ちょっとここの書き方では分かりにくいので、行列を使ったり、あるいは状態遷移図と呼ばれる図を使ったりして表すことにしましょう。で、行列を使って書いてるのはこれですね。行が先ほどの晴れ、曇り、雨、fine、cloudy、rainy を表していて、列も同じく3つの天気を表している。で、行から列へ推移するということを表しています。例えば、ここ3分の1なんですけども、これは C から R になる確率を表しているということになります。はい。でですね、このような行列を、マルコフ偏差の推移行列とか遷移行列とか、あるいは、この場合はこれ、確率行列というものになるんですけども、その確率行列が与えられると、それによってマルコフ偏差が表現できるというような形になっています。はい。で、一方ですね、状態遷移図という、こういうもので表現することがあります。FC と R という3つの天気が、この、有効グラフの頂点になっているという感じですね。で、この矢印、弧、あるいは辺、有効辺というのが、その状態の移り変わり、推移を表していて、その横についている数値というのが、その移り変わりが起こる確率を表している。F にいるときに、それが C になる確率は3分の1ですということになります。はい。で、このような形の、ものを使っていろんなことを考えていきたいということも、前回ちょっとやったんですけども、今日はその先ほど言ったギャンブラーの破産と有限グラフ上の単純ランダムウォークという2つの話をしていこうと思います。はい。で、まずギャンブラーの破産からやっていきます。こういう設定の問題だと思ってください。一人のギャンブラーがいます。ギャンブラーっていうのは、ギャンブラーである必要はないんですけども、一人の人です。だから、この人は、ギャンブル場っていうんですかね、カジノに行くというような形の、イメージをしてください。で、この人、所持金 N 万円持ってる。N は何かですね、整数だと思ってください。N 万円持ってる。で、賭けを行うごとに、こういうことが起こると。2分の1の確率で所持金が1万円増加し、2分の1の確率で所持金が1万円減少するということですね。すごく、なんていうんですかね、穏やかなギャンブルなのかもしれませんけども、こういう設定を考えましょう。で、この人はですね、目標を持ってます。目標はですね、この 3N 万円です。3N 万円までだから、所持金を3倍に増やすということを、この人を目的にしていると思ってください。で、3N 万円になるか、なったら、この人は、目標を達成したことになるので終わりということになりますが、あるいはですね、所持金0万円になったら、ご破産ということですね。ご破産ということですか、破産ということで、これ以上ギャンブル続けられなくなるということになります。ので、そのどちらかが起きたら、そのお話終了ということになります。でですね、問題としてはここです。1つ目。最終的に0万円になって終了する確率はいくらでしょう。最終的にっていうのがポイントなんですけども、これは今2分の1の確率で1万円増加して、2分の1の確率で所持金1万円減少するんで、もしかしたら最終ってないかもしれないですよね。ずっと終わらずにですね、何万円かのところでずっと立ち往生して、この3万円にもいかないし、0万円にもいかずに終わらないってことも、あり得るわけです。あり得るんですけども、終わるときですね。終わるときに、それが0万円になって終了する確率はいくつでしょうということを考えます。で、これのことをですね、破産確率と、この分野というか、この問題設定ではよく呼んでいます。はい。では次、2番目。終了するまでに行う賭けの回数、賭けを行う回数の期待値はいくつでしょう。
この課金を行う回数っていうのは、この減少するのか増加するのかってことが、毎回この確率的に変わるんですけども、そのどちらに行くのかによって変わってくるので、この課金を行う回数、それ自体はこれは確率変数なんですね。課金を行う回数、これは確率変数です。なので、その期待値考えられるわけです。影先生、いくでしょう。で、これは終了するまでって言ってるので、まあ、破産するまでではないです。だから、破産しなくても、だからまあ3万円になってもかかる終わるわけですけども、3万円になって終わるか、あるいは0万円になって終わるんですけど、いずれにしてどちらの終わり方にあっても、そこまでに影を行う回数の期待値はいくつでしょうということを考えるということになります。はい。で、この2つ考えましょう。で、やっぱり、まあ、この遺産確率論の、遺産収益工学の後半の話ではですね、こういう問題設定があったら、皆さん、ぜひシミュレーションしてみてくださいというのを、推奨してるんですけども、まあ、私もやってみたと。まあ、これは、まあ、簡単なプログラムでやってみたと。で、これどういう図かというと、縦軸がですね、これ所持金です。ちょっとこれちゃんと書いてないといけないんですけども、これ縦軸が所持金です。で、右側が、このギャンブルの回数。ギャンブルの回数は、課金の回数だよ。こういうことですね。で、何を表してるかっていうと、初めは、で、それをですね、10回行いました。独立10回行いました。で、で、その一つ一つのこの色がですね、その1回1回対応します。で、どれもですね、この10から始まってます。これ今、N が10の場合をやってますから、10から始まります。で、10から始まって、この所持金が30になるか0になったらおしまいということになるわけです。で、このギザギザしてるのは何なのかっていうと、1回1回ですね、このギャンブルを行うごとに、所持金は1万円増えるか1万円減るかということが起きるわけです。で、その増減をですね、こう書いてるということになります。で、そうするとですね、なんか目につくこの赤いものですけども、赤い線がここからもちろん始まっていて、なんかこう、増えたり、まあ、ここも減ったですね。増えて減って、こういうような形のなんか波をたどって、すごく30に近づいたけど、一旦なんか15ぐらいまで落ちて、また30に近づいていって30になるというような、まあ、推移を行って、この赤い人というか赤い場合はですね、300回ぐらいジャンプをすることによって、30万円の目標金額達成できましたということになるわけです。で、一方ですね、ここら辺のこの紫の人、紫の人は、ここら辺で、10万円のあたりこうとどまって、一旦なんか5万円ぐらいまで落ちて、やっぱり最後終了に、60回ぐらいジャンプすることで破産するということになったりします。破産するのを粘って、この黄色の人もいたりしてですね、この人はまあ10万円から始まって、あ、ちょっとしたりして、ここら辺に行って、こう来て、なんかここら辺に行って、こうなって、最終的に240回ぐらいのギャンブルで破産するということになるわけですね。で、これ、まあ、10回やってるんですけども、このシミュレーションでは10回試行した中で破産8回してます。だからそんなにですね、30万円儲かんないですよ、ということにはまあなるわけですけども、こういうような形になってまして、なんですかね。つまり、だからこれ、この思考においては、破産確率は、あ、確率じゃない、破産確率。破産確率の推定値でいいですかね。推定値は、どのように推定したのと言われると、ちゃんと言わないといけないかもしれないけど、まあ、この回数をただ単に割ると、10分の8とか、これはまあ5分の4、まあ、0.80%ぐらい。まあ、こんな感じかなっていうような、まあ、予想ができる感じですね。ということができます。で、じゃあ実際本当に80%なんでしょうかってことを考えていきたいということになります。で、これはもちろんですね、あ、もちろんって言っていいかな。この N に依存する可能性があります。N に依存する可能性がありますので、まあ、それは注意します。はい。でですね。でですね。はい。じゃあ、これはですね、実はマルコフレンザなんです。ということになります。何かというと、状態空間はですね、そこの、今、その持ち金ですね、持ち金が状態になると思われているわけです。で、まあ、その万円の、万円の部分が省略して、N とか 3N とか0とか、これが状態であるというふうに思いましょう。そうすると、まあ、この刻み値ですね、状態は変化するということになります。だから、今、N が4の時の、この状態性質の、これ書いてるんですけど、こんな感じになると。だから、この場合はですね、この4というところからスタートします。ここがスタートです。
こからスタートして、その状態に、まあ、ギャンブルがいるわけです。ギャンブルがいまして、その人は2分の1の確率で持ち金を5にして、2分の1の確率で持ち金を3にすると。まあ、こういう言い方になっているわけです。ですよね。で、これはマルコ・フレーズとしてモデル化しようとしているので、破産したりですね、あるいは目標金額達成した後も、定義上はですね、その推移を続けるわけです。マルコ・フレーズの定義上は。で、その推移は、まあ、すでにもそのギャンブルを終えてしまっているわけなので、その終えた状態をずっと取り続けるという形で、そういうそのギャンブルを終えたという、状況をモデル化することにしましょう。ということは、例えばですね、これ12っていうこの目標金額を達成した場合があるんですが、ここに一旦来たら、ここからはもう出られませんよと。12っていう状態からは確立してずっと12に戻り続けますよという形になっています。一方、同じようにですね、0っていう破産した状態があるわけですけども、この状態に一旦来たら、そこからもう次の状態は0のまま、確率1で0に行きますという形にしておきます。で、そうすれば、このような形で、このギャンブラーの破産の問題、マルコ・フレンサーとしてモデル化できるということになります。で、これでですね、この XT という確率変数を考えて、まあ、これがそのマルコ・フレンサーの状態を表す確率変数になるわけです。で、これが、t 回目の書きをした後の所持金というふうにしましょうとですね。だから、この場合は X0 は M になるわけですね。で、X1 は N-1 か N+1 になると。確率、それぞれ2分の1で。ということですね。という形になっていくということになります。で、それがですね、どういう振る舞いをするのかということを考えたりということになります。で、今言っていたのは、2つの問題があったわけですね。で、1つは破産確率を求めたいという問題でした。だから、それはですね、どのように、式で書けばいいのかということをまず考える必要がありますね。で、それがここになります。まず、最終的に0万円になってくる、終了する確率は。で、それはまあこんな感じで書きましょうと。で、さっき言ったみたいに、これはまあ N に依存するわけなんですね。だから、X0 が N であるという条件のもとでですね。X0 が N であるという条件のもとで、ある t に対して XT が0となる確率は何でしょうという形で書けるわけです。いいですか？で、これが、この1番目の問いを考えるために、考察する対象となる、興味の対象の確率になります。いいですね。これ確率です。で、一方で2番目の問いですね。終了するまで書きを行う回数の期待値は何でしょうと言っています。で、これもまたその N に依存する可能性ありますから、まあ、この N っていう、文字を付けまして、t n とします。で、これは何かというと、また条件は先ほど同じで、X0 が N であるという条件があります。が、初めは N 万円からスタートするということですね。で、それで、まあ、これ条件付き期待値なんですけども、その条件のもとで何を考えるかっていうと、XP が0か 3N になる。この表示、XP が0か 3N になるという条件を満たす T の最小値です。先ほど言った通り、このマルコ・フレンサというのは、一旦この XT が0か 3N になったら、その後の時刻においてもずっとこの状態、0か 3N を取り続けます。ですか？なので、その XT が0か 3N となるような一番小さい t を知りたいということになるわけです。それは、上の解釈で言うと、ギャンブルを終える時刻ということになるわけです。ですかね。その時刻を聞いているということになります。で、その期待値なので t についているということですね。ですか。ただ、ここでちょっと気をつけなくちゃいけないのは、ここに書いているこの t、この min t ですね。この部分。この min t、ここですね。min t なんてなかったらなんてなかった。これも確率変数だったんですね。これも実際その2分の1で持ち金が増えるのか減るのかっていうことに依存して、この、XT が0か 3N になるような最小の t っていうのは変わってくるわけです。ね。だから、それを考える。ことは確率変数を考えていることになるというのが重要です。いいでしょうか。はい。それでですね、この2つをですね、計算していこうということになるわけです。で、ポイントは何かというと、これ、N に依存するかもしれないと言ってるわけですね。で、これはですね、N に依存するというふうに考えて、いろんな考察をしていこうとすると、行き詰まります。行き詰まりますというのはなぜかというと、はい、行き詰まるかな。行き詰まらないかもしれない。行き詰まる可能性もあるし、行き詰まらない可能性もあるんですけども、じゃあ、今言ったことを無視して、上の方からやっていきましょう。
で、このためには、ちょっと一般化したものを考えます。だから、今 N と言ってたものを K として考えましょう。で、何かというと、所持金が K 万円であるときに、0万円で終了する確率はいくつでしょうということを表す量だとします。PK。先ほどの PM っていうのは、この K を N にした場合であるというふうに言えるわけです。ここに書いてあるのは PK の定義です。この条件の部分が先ほどと違っていて、X0 が K であると。ですね。ということを書いているということになります。いいでしょうか。で、そうするとですね、この時、次の全化式が得られるということが書いてありますね。で、これ何でしょうかですね。で、これをじっと見るわけですね。で、これはその、この K の部分が、まあ、いろいろあるんですけども、この K が0の時と 3N の時っていうのが、まず重要で、まずこの K が0の時、何を言ってるかっていうと、これ K が0なので、はじめ、所持金が0万円であるときに0万円で終了するいくつでしょうということができます。だから、その、もう状態としてはじめからもう0にいるわけです。ってことは、これは、一回も、占有せずに、ギャンブルをせずに、もう終わってるわけですね。終わってるっていうのは、もう破産しているってことになってるわけです。だから、この確率1になります。確率っていうのは、所持金が0万円であるときに0万円で終了する確率は1です。その、もう条件のもとでもうすでに終了しているからですね。すでに終了条件が満たされているからですね。はい。そうなります。で、一方で、P3N。だから、この一番右端にですね、いる。時に0万円で終了する確率はいくつでしょうと言われると、これはですね、0なんです。なんでかっていうと、もう右端にいれば、そこからもう出られないんですよね。この人、ギャンブラーは。だから、この左端に行く可能性はありません。N が1以上ということで、これ言っとかないといけない。N が1以上です。これずっとこれ仮定説をしてると思ってください。すいません。ちゃんと書いてますけど。N は1以上です。と思ってます。ということで、この2つは分かる。今、説明しました。で、問題はですね、この真ん中の方ですね。K が1と 3N-1 の間のとき。まあ、ここら辺ですね。ここら辺にジャンプがいるとき。どうなるかというと、これは、2分の1の確率で左に行って、2分の1の確率で右に行くわけです。ですね。そうすると、2分の1の確率で、K-1 っていう状態に出ることになります。で、2分の1の確率で K プラス1という状態に行くことになります。で、K マイナス1に行ったら、そこからギャンブルを始めて、破産するような確率はいくつなんでしょうということを考えればいいですし、右に行ったら、そこに所持金があると考えて、そこから、0万円に行く確率は何でしょうか考えればよいということになるので、これは、その2つのまず場合分けがあって、場合が大事なんですね。で、片方の赤を通る確率は2分の1で、その後に、6から、K-1 から0に行く確率が PK-1。で、一方で、この8の方に行く確率は2分の1で、そこ、K プラス1、8ですね。から、0に行く確率が PK プラス1になるから、このような式が得られるということになります。今ですね、直感的な説明をしたんですけども、これちゃんと式を書くことで導くこともできますというか、まあ、それを、本来はやるべきで、式を書いて今からやるんですけども、それはですね、今言った直感を、まあ、式にしただけです。だからですね、皆さんこのなんか数学を使うという時にはですね、非常に重要なことは、この式で書くことと、その直感がですね、ちゃんと対応する、行き来できるということが重要です。で、今からやってみましょうと。じゃあ、これですね、K が1から 3N-1 の時どうなっているか。まあ、最終的にこれを導くんですけども、イコールでですね。イコールで導くんですけども、どんな感じに導けるかやっていきます。まずこれ定義ですね。PK の定義です。で、今ですね、K は1から 3N-1 の間にありますから、この、ある t に対して xt が0となるような t っていうのは0ではありえません。ですか？x0 が0になることはありませんから、なぜかというと、x0 は k であって、という条件があって、k は1以上だからですね。だから、この、xt が0となるような t というのは必ず1以上になります。なので、この t の範囲を1以上にしても、この確率は変わりません。いいですか？で、ここで場合分けをします。場合分けですね。で、何をもって場合分けをするかっていうと、今、x0 が k であるという、条件があるんですけども、それに x1 が次に何になるってことで場合分けをします。で、x1 は0から 3n
の状態どれかになりますから、それを使って場合をすると。そうすると、この、条件のところに、この、X1 が H であるという場合は付け加わってくるわけです。で、そうすると、ここに、その条件付き確率がかかってくることによって、この場合分けが、終わるということになります。いいですか？で、ここで注意しなくてはいけないのは、ここですね。この部分。これは、いわゆる推移確率のわけです。X0 が K である。だから、K という状態に時刻0を見るときに、時刻1において H という状態にいる確率は何でしょうということになります。で、これは先ほどのマクフレンサの定義を見てあげれば、H が K-1 と K プラス1のところ以外はこれ全部0になっていることが分かっているわけです。ですか？だから残っているのは、この X1 が K-1 と K たす1のところだけ残っているということになります。ですね。で、このそれぞれはどちらも2分の1です。どちらも2分の1です。ですね。はい。ということになります。で、一方でですね、これ、マルコ・フレンサですから、この、何でしたっけ、この、何かが起こる確率っていうのは、で、今、この条件が X0 が K、X0 が K、で、X1 が K-1、X1 が K-1 というのがあるんですけども、マルコ・フレンサっていうのは、前の状態、直前の状態にしか依存しませんから、こう2つあっても、この前の方、このだから時刻が、より過去の方ですね、X0 の条件っていうのは、これはあってもなくてもこれ変わらないわけです。起きる事象の確率変わらないわけです。だからこれも消してしまいます。X1 が何であるかっていう条件がついているから、これは消せます。ということで、下の式がやられます。何かというと、まずこう初めの部分は消した部分が消えて、こうなっている。次の部分、2分の1、ここですね。で、次の部分は、初めの確率は前の部分のこの条件部、X の部分が消えているもの。で、最後は2分の1という形になっています。いいでしょうか？いいでしょうかね。はい。で、そうすると、今、ここに出てきているこの確率ですね。これ見てみます。で、そうすると、これは X1 が K-1 であるという条件のもとで、XT を0とする1以上の T がありますかということを聞いている確率になります。で、そうすると、これは、マルコ・フレンサですから、X1 から時刻を始めようが、X0、1から時刻を始めようが、0から時刻を始めようが、起きる現象が、起きる、ある事象が成立する確率は同じなわけです。マルコ・フレンサですから。だから、この部分は、その時刻に関する1の部分が、全部0に置き換えても確率が変わりません。ですか？で、これはこちらも同じです。で、そうすると、ここに書いてあるもの。これは、現れている時刻の部分が全部0になっていて、初めの状態が K たす1である、前の部分が K-1という形になっているので、これはその定義を見ると、前の部分が PK-1、後ろの部分が PK プラス1になるということがわかるわけです。という形で、これが得られるということになります。いいでしょうか。本来はですね、ここら辺、ちょっと、まあ、だから、ここでちゃんとこれ消えますよとか、この1を0にできますよとかってことはちゃんと証明しなくちゃいけないかもしれませんけども、まあ、これも実は正しいということになっています。いいでしょうか。はい。それでですね、これでその、欲しかった式が得られました。これですね。で、これは何なのかというと、これは全可式なんですね。全可式なんです。で、全可式なんですけども、ちょっとこれ困った全可式なんですね。今まで我々が扱っていた全可式はなんか A0 が2、で、an プラス1が 2an プラス1とか、こんな感じになってて、n が1以上とか、0以上かな。こんな感じに書いてあるんですよね。で、この全可式はどんな感じになってるかっていうと、a0 から a1 が決まる。っていうのが、まあ、この式からわかるわけですね。この式はね。で、a1 が決まったら、A2 が決まる。っていうふうに、この数字が小さい方から順番に決まっていくような形の全可式になっているわけです。全可式になっているわけです。で、まあ、これは今までこういうものを解いてきたわけですね。で、一方ですね、これはですね、そういうふうになっているんですね。今ですね、P0 分かっているんですけども、P0 から P1 これ決まりません。なんでかというとですね、この式見ると、この式は3交換全可ですね。PK、PK-1、PK プラス1っていうふうに、その数字が3つ
出てきてて、それが一つずつ出てるわけです。ただ P0 だけから P1 が決まらないんです。で、これが困ったことなんですね。で、一方で、P0 だけから P1 は決まらないんだけども、これ、その P1、P2、P3 っていうふうに、進んでいったときに、P3N は決まってるんです。これは困ってください。ですね。だから、何なのかっていうと、P0 から P1 は決まらないんだけども、例えばですね、P1 がある値であるというふうに仮定しますね。P1 がアルファであると仮定しますよね。で、そうすると、P0 とアルファから P2 は決まります。で、それは、これを使えばいいです。これを使えばいいです。ね。で、同じように、アルファっていうのはこれ P1 ですね。で、P1 と P2 から、P3 が決まります。で、こうやってやっていくと、そのうち P3N-2 と P3L-1 まで進んで、これから P3N が決まるわけです。だけども、この決まった P3N っていうのは、この今書いてるこの式からイコール0である必要があります。あ、書けなかった。イコール0である必要があります。それで何が重要かっていうと、今、この初めにですね、P1 をアルファであると仮定しているので、ここの P3N っていうのはアルファの式になります。あ、書けなかった。アルファの式になります。だから、これが0であるということからアルファが決まります。原理的には。で、そうすると、遡っていって P1 が何だったか分かるということになります。で、翻って言うと、この P0 から、P3N まで全ての値が決まるということになります。ということを今からやっていきます。で、と言っておきながら、P1 グラフを今から仮定するのではなくて、ちょっと違う書き方をしていきます。何かというと、まずですね、この式ますね、この式。で、この式を見て、ちょっとこれ変形すると、これはですね、2pk イコール pk マイナス1プラス pk プラスですね。こんな形になってますね。だから、今ですね、これ変形すると、これだけだと思いますね。pk プラス1マイナス pk イコール pk マイナス pk マイナス1になります。そうすると、これ何を言ってるかっていうと、このですね、これはだから、2つの、この、隣り合った、素因数の確率の差分になります。で、その差分が、その何ですか、等しいわけです。だからこれを、ある文字で置きましょう。多分今から9と置くと思うんですが、これを9と置きましょう。で、これを考えていきます。あ、これ QK ですね。すいません。これを QK と置きます。で、そうすると、この QK は QK マイナス1と等しいと。だからこの QK 全個で変わらない。じゃあ、Q0 ですね。Q0 はこの式を見て何になるかっていうと、これ K が0の場合ですから、P1-P0 になります。で、P1 はわかんないけど、P0 はわかっていて、今1ですね。P0 は1です。P1 は今先ほど言った通り残るわけですけども、これ残ったままで、Q は全然変わらないということになります。で、このことから、P1 が決まるということになります。なんでかというと、こんな感じ。今言ったそうですね。だから、90から93N、3N-1までは全部同じなので、何が言えるのかというと、次の B ですね。これですね。何かというと、まず、P1 は、これは、これが書き換えたわけですね。P0 プラス P1-P0 なんですけども、P1-P0 っていうのは今これ90です。これは、9K の定義でした。9K の定義が、9K は PK プラス1マイナス PK ですね。ただ、これ10秒別に、これ消えてしまうんですけども、消えてしまうんですけど、消えない方法をですね、知りたいんですけども、一応コピーしておいて、複製でこうなっちゃうんですよね。だから、これはこうだと思ってください。ちょっとコピーする方法ないかな。コピーアップ。じゃこれをどうなるの？で、これなん、これでいいんですけども、じゃ次、じゃ P にはどうでしょう？ P にこうなっていて、貼り付け。あ、できた。P にはこうなっていまして、これだから、これは、P0 プラス、ここは、P にある残るようにこうなってますね。実際的に言うと。
そうすると、この部分が、90、この部分91です。こんな形になるわけです。で、今、9の値は全然これ変わらないっていうふうに言ってましたから、これ1プラス90プラス91なんだけども、90と91が同じですから、これ1プラス290になるわけです。で、同じことを繰り返していくと、PK、PK は、PK、あ、消しちゃった。PK は、PK はどうなるかっていうと、こうですね。この部分の足し算はこんな形になるということになりますね。で、そうすると、ここに今 PK があって、PK が残るという形になります。で、この中身は全部 QI なので、それすべて同じであって、i が0から k 引き1までありますから、k かける90ということになります。ですね。ってことは、この k が 3m のときを考えると、これは、この k が 3m ですから、1プラス 3m90 になります。で、一方で、この p3m っていうのは我々は、これが0だと知っていたわけです。ということから、ここから90がわかります。90はマイナス 3m 分の1ということになりますね。はい。で、ここから翻って、見ると、この p3m から p1、全部、この pk わかるということになります。この90もこれ入れればいいわけです。そうすると、pk は 1-3n 分の k。この90に 3n 分の1のネガティブを入れているわけですね。はい。ということで、特に k が 3n の場合、あ、k が n の場合ですね。いや、n の場合には 3n 分の n を行いまして、3分の2になります。実際はですね、この pn っていうのは n に依存しないことになります。ほう。結果的に。pn は結果的に、ちょっと2と和がちょっと、n に依存しない。ということになります。いいでしょうか。pn っていうのは、これ、破産確率です。破産確率が3分の2です。先ほど、破産確率は、シミュレーションでは10分の8だったんですけども、まあ、だからそこそこ、シミュレーションと同じぐらいの、だからシミュレーションがこれに近い値がちゃんと出てるってことですね。10分の80%、こっちは、まあ、70%ぐらい。言い方が67%ぐらい。ですから、まあ、同じぐらいって言っていいかどうか難しいですけども、まあ、割といい形のシミュレーションできているということもわかります。はい。で、これが破産確率、先ほどの話でしたね。はい。では次ですね。はい。興味する、これ、終了するまでに、かけを行う回数の期待値エクスプレッションっていうのがここです。で、これは先ほど言ったこの式ですね。この式を考えるんですけども、これも、このままだけでは考えにくくて、この全化式を作ろうと思うんですけども、次のような全化式を作ります。で、これはですね、今、ここにですね、n は、こうと、ここに出てくるんですけども、初めの方の n はずっと同じにしたいんです。つまり、このマルコフレンサーを考えていて、終了条件は、終了条件っていうか、このミニマムを取るのは、XT が0に行くか 3n に行くかっていうときは、これは変えたくないわけです。だけども、初めですね、この一番初めにどこにいるのかっていうところだけを変えたいので、その部分だけを k として別の文字で動かしましょうということをします。そのために、この期待値として考えるものの、そういう意味は n と k 両方とも出てきているということになっています。だからこれはですね、無造作にですね、無造作になんか tk とかってしてしまって、ここが0、3k で、ここが k とかっていう形のものを作ると、なんだろう、4からスタートしたときには12でストップするのに、2からスタートしたときには6でストップすると、書きをやめてしまうことになってしまって、なんか話がずれてくるわけですよね。で、そういうことは起こしたくないので、ここはその注意深く、片方の m だけを k にするということをしているので、それは注意をしてください。はい。で、この tnk っていうものがどうなるのかっていうことを考えていきたいということになります。で、これはですね、先ほどのように、全化式を作るわけです。で、どんな感じになるかというと、まあ、こんな感じになります。まずですね、まあ、これ n はちょっとこれ固定していくんですけども、初めの位置がですね、0か 3n だったら、これですね、x0 が、0であったり、あ、k がですね、k が0であったり 3n である場合には、この xt が0か 3n であるという条件を t が0の時に満たしますから、この最小値である t が0になります。なので、その期待値も0です。いいですか？
だから、K が0と3N のときには、この期待値は0になります。じゃあ、そうじゃない場合、この K がですね、1と 3N-1 の間にある場合はどうでしょう。で、それはですね、こうなります。直感的な、直感で、これは何です。で、何なのかというと、例えばですね、ここら辺に入れしましょう。さっきと同じ場所かな。ここら辺に入れしましょう。これは K です。そうすると、やっぱり2分の1の確率で6に行って、2分の1の確率で8に行くわけですね。で、そうすると何を言いたいかっていうと、ここら辺にいると、つまり、K が1以上 3N-1 の場合には、必ず1回は移動します。1回は移動します。だから、1回移動します。1ですね。で、1回移動した後に、あとその期待値の意味で何回移動することになりますかと考えると、どうなるのかっていうと、2分の1の確率で K-1 に行きますから、2分の1の確率で TNK-1 になります。で、2分の1の確率で8の方に、つまり K プラス1の方に行きますから、2分の1の確率で TNK プラス1になると。で、これ、期待値の線形性を使って、このような形で割り振れるということになるわけです。で、これ、直感的にはと言ってまして、これ、ちゃんとやろうと思います。先ほどの、確率の時と同じように、マルコブ連鎖であるという、定義、あるいはその条件を使うことで、ちゃんとこれをですね、条件付き期待値を使って導くことができます。で、これはですね、次のページでやってるんですけども、これをですね、眺めていくのはなかなか大変なんですね。でも、一応ちょっとやんなくちゃいけないと思います。やってみます。一応これ全部出してますけども、どういうことかというと、まず、初めに書いてあるものですね。この式ですね。この式は TNK の定義そのものです。で、その次にやってるのは先ほどと同じ場合分けです。これ場合分けです。これ先ほど同じですね。両っていうのは、その破産確率を見るときと同じですね。同じように倍分けしていて、X1 が何であるのかってことで倍分けをします。で、X1 と取り入る値として H を取ってきて、H は0から 3L まで移動す、動くということになります。で、そうすると先ほど言った通り、この後ろに出てきている、条件付き確率。これが、推移確率になりますので、その推移のあり得る部分だけが取り出されるということになります。で、それはここですね。X1 が K プラス1か K マイナス1になるという場合しか考えなくていいということになります。で、π の部分は、まあ、書いてますけども、さっきの時と同じように、この部分は、X0 は K の場合をこれ考えなくていいということになります。で、そうすると、これは、X1 が K プラス1か X1 が K マイナス1の時の話になるんだけども、その前にちゃんと言わなくちゃいけなかったこれですね。すいません。この倍分けをするときに、すいません。順番をですね。倍分けをするときに、この、これ、あれなんですね。条件付き期待値なので、先ほどのようなその条件付き確率の、法則を、と同じような、公式がですね、条件付き期待値に対して成り立っているってことを、使っているわけです。で、それもしかしたら皆さん知らないかもしれないので、ここに演習問題として書いてあります。ですね。確率変数 XY と事象 A に対して、こういうのがあります。ことですね。これで X があって、ここに Y があると。これを次ですね。では、Y を取り得る値は自然数全体だとして、Y イコール I を、その I を全ての自然数で動かすという形にしています。はい。で、それをここで使っているということです。すいません。はい。で、戻りますね。すいません。今、ここの条件付き期待値ですね。マルコフ連鎖でしたから、この X0 イコール K っていう状況の、これは無視しているということになります。で、そうすると、一つ時刻が進んだところで何が起きますかっていうことを考えることになるので、その時刻を一つ戻す分、ここで1が足されます。で、これはですね、本来ここはやっぱりちゃんとやらないといけないんですけども、ここはちょっと端折ってます。端折ってます。で、それで、その1を出すことによって、ここの部分を、時刻を一つ戻して X0 にすることができて、それで TNK プラス1が、期待値として出せるということになります。はい。で、この推移確率はどちらも2分の1だ。先ほど同じですね。そうすると、ここに1と1があって、係数2分の1、2分の1のこれを足すと1になるということになります。という形で、この欲しかった式が得られるということになります。いいでしょうか。ということで、これでですね、全化式ができたわけです。で、今この、TN なんとかって言ってるときの、N が全然動いてないので、N を固定したときに、この TNK が、その K に関してどういう式になるのかというのを考えるという話になります。で、それがこれですね。全化式になります。で、これはですね、先ほどの、
破産確率と同じように、この無の式は K が3つ現れていて、1つずつずれているので、まあ、これ三項完全化式なんだけども、初めに与えられているのは K が0の場合しかないので、解くのがちょっとややこしいということですね。で、この辺はですね、で、最終的にしたいものは PNN です。K が N の場合にどうなるかということです。で、それを知るためにこれを解くということになるわけです。で、そうするとですね、やっぱり、この真ん中の式をちょっと変形しましょうと思いますね。で、先ほどと同じように、ちょっと、差分を作るような形の式変形をすると、これ2倍するとですね、これ両辺2倍すると、2PNK イコール2プラス TNK プラス1プラス TNK マイナス1。こうなるということですね。で、そうすると、まあ、差分できそうな、できるんだけども、この2っていうのが先ほどの、破産確率の時に比べて邪魔というか、余分に出てくるので、これはややこしいかなっていう気がするわけです。でも、これ、まあ、頑張ってやっていくということになります。で、どうするかっていうと、これをこう書き換えると。そうすると、ここにこの差分の形が出てくると。で、マイナス点が余分に出てくると。だから、この差分の部分の素位上1つ減らすとマイナス2がつきますよという、こういう形の全化式なんですね。なので、この差分の方を UK と置きましょう。で、そうすると、かける式はこうなると。UK が UK マイナス1、マイナス2になるとなりますね。で、これは、K が1以上の時なので、これ K1 以上の時ですよね。K1 以上の時。だから、そうするとですね、U0 っていうのを考えようと思う。U0 は TN1 マイナス TN0 で、TN0 は0が分かっているから TN1 になる。こんな感じですね。こんな感じになるということになります。はい。という全化式です。はい、これ、今言ったことですね。で、それがこうなると。TN1 は U0 になります。いうようになって、これは定義ですね。定義ですね。定義なんですけど、こうなります。はい。TN0 が0だからですね。はい。で、同じように、じゃあ TN2 っていうのを、またこう差分を使って書こうとすると、まあ、こんな形になってる。で、そうすると、この前の部分は、これ0で U0 で U1 だから、 U0 が数値になる。で、U1 は先ほどの、全化式から、U0 マイナス2になります。だから、これ計算すると、U0 マイナス2になる。ですね。TN2 は 2U0 マイナス2。で、ちょっともう一回やってみましょう。TN3 を同じように差分で書こうとすると、こんな形になって、これ0で消えて、U0、U1、U2 になります。で、そうすると U1 は U0 マイナスで、U2 は U0 マイナス4になります。ということで、これは 3U0 マイナス6という形で書けるわけですね。で、これで、まあ、一般的な法則を見つけましょうって感じなんです。まあ、これだから、あれですね、等差数です。になっているということがわかるわけです。わかるというか、これはその前の式からもわかるんですけども、等差数です。だから、まあ、その一般項を求めてあげるということになりますけども、どうなりますかって言われると、一般ではこんな形になると。TNK はこういう差分でかけて、ここは、KU0 でマイナス KK1 になっていることが、同じような計算をすればわかります。まあ、あるいはこれが、マイナス0、マイナス2、マイナス6っていうふうになっているってことから、まあ、こういう形で書けるということが、まあ、予想もできるし、正しいということになります。まあ、あれですね。もっと形式的にやろうと思えば、まあ、あれですね。数学的機能法で導くことができるという形になります。はい。ということで、そうすると、この TN3N ですね。K が 3N の時には、この K が 3N ですから、3NU0、3N、3N1。こうなると。で、これが我々は0だと知ってるわけです。っていうことかが U0 がわかります。U0 は計算すると、ちょっとこれ計算すると、3NU0 が 3N×3N マイナス1。ということは、U0 は 3N マイナス1ですかね。どうでしょう。どうでしょう。これですね。合ってましたね。よかったですね。はい。ということで、これで、この TNK が全部わかるということになります。したがって、1以上 3N の K に対して TNK は、この U0 が 3N マイナス1ですから、こうなって、これは K が、共通ですから、K でくくると3N マイナス K になるということになります。これが TNK ですね。なので、ここから、すべての K に対して、TN0 はこれ0なので、
で、特にこの式の K0 とか0になりますから、なんて言うんでしょうね。TNK っていうのは、すべての K において、K×3N-K になると。特に TNN は、この K に N を入れればいいので、2N に一緒になるということになります。いいでしょうか。これ先ほどもですね、これで、結論が出てるんですけども、先ほどの、マルコ・フレンツァの、状態性因数を思い出してみると、まあ、0が一番右にあって、まあ、こんな形で1とかですね、2とか順番にあって、最後に 3N っていうのが、最後一番右に 3N っていうのがあったんですけども、このですね、この並びを、ちょっと、K 軸だと思って、この縦に、これ計算した TNK っていうのをプロットしてみましょう。そうするとどうなるかっていうと、これ TNK はこれなんですね。K3N-K。こういう形になります。だからこれは、この K に関する二次関数なんです。で、K に関する二次関数でどんな感じになったかっていうと、K が0と 3N の時は0を取っていて、対象っていうのは、ここからぐーっと上がって、こう下がって、こういう二次関数ですね。こういうふうな形になっているということがわかります。ですね。わかります。もちろんですけども、まあ、真ん中から始めた場合、K が真ん中、真ん中ってのは二分のサインですね。二分のサインの時には、この一番端に行くまでの、この終了するまでに行う掛けの回数っていうのが、一番大きくなると。まあ、これは直感に待ってますよね。はい。で、これ、まあ、直感だけじゃなくて、その、で、それでその、この真ん中から離れていくごとに、その、掛けを行う回数っていうのは減っていくはずなんだけども、その減り方っていうのが、この二次関数的に減っていくんだということが、この計算からわかるということになります。はい、いいでしょうか。ではこれで、このギャンブラーさんの話はこれで終わりになります。じゃあもう一度、まとめをすると、ですね。設定では、一人のギャンブラーが所持金 N 万円で賭けを行うと、1回行うごとに、2分の2の確率で所持金が増えて、2分の2の確率で減ると、1万ずつ。所持金が3万円か0万円になったら終了するんだけども、じゃあこの時に最終的に破産する確率はいくつかといったら3分の2。N に依存しないんですね。終了するまで掛けを行う回数はいくつかっていうと、2×N の2乗という形で出てきました。これはですね、この所持金が3N 万円じゃなくて、まあ、別のところに、ターゲットがあるっていう、編集もありますし、この減少幅とかですね、増加幅が違うようなバージョンもあったりします。で、これは演習問題にあるかもしれませんので、ぜひ、チャレンジしてみてください。はい。次にですね、じゃあ最後の話題として、この有限グラフ上の単純ランダムウォークという話をしていこうと思います。はい。こういう問題ですね。有限無効グラフです。こういうものになる。ちょっと文字ばっかりです。V は G の頂点集合、E は G の編集。この場合、その頂点集合 V っていうのが、1、2、3、4であると思っているわけです。辺っていうのは、この結んでるこの線ですね。それは辺だと思ってください。今からやるのでは、そのグラフをあんまり形式的に扱わないので、まあ、この線だなというふうに思ってもらえば全然十分です。はい。で、時刻、まあ、0から始まって、コマが動かすと思ってください。で、時刻0の時には、コマはある決められた頂点優位がある。例えば、4番というところに置かれていると思ってください。まあ、コマが置かれていると思ってください。で、時刻、K の時に、コマが頂点 V の、じゃあ今これ V を出しましょう。とすると、時刻 K プラス1の時には、コマは V の隣接頂点へ等確率で動かされます。今ですね、4という頂点にコマが置かれてますので、ですけども、その4の隣接頂点っていうのは、その辺で一歩で行けるところっていうイメージです。まあ、そのものなんですけども。で、この場合は1か3になります。で、それに、だからこれ2つ選択肢があるので、等確率で動くと。等確率って言ってるのは、今は、選択肢が2つありますから、この2つが2分の1の部数の確率で選ばれるということになります。で、まあ、場合によっては、そのどちらに行くか分かんないんだけども、例えば、まあ、3の方が選ばれたとしましょうか。そうすると、時刻1においては、この場合、コマが3にあるということになるわけです。じゃあ、その次ですね、じゃあ、時刻2の時にコマがどこに行くのかっていうと、この3の隣接頂点を見ることになるわけです。で、そうすると、3の隣接頂点は、2か1か4です。で、これに等確率で進みますから、この4つにそれぞれ3分の1の確率で進むということになります。いいですか？で、こんな形で、時刻を追うごとに、この頂点に置かれたコマが動いていくというふうなイメージを持ってください。で、この
時刻 t に置かれているコマの頂点を xt とします。ですかね。そうするとこれは、コマが確率的に頂点を動いていくという確率過程になるわけです。で、しかも、次の、コマの位置、次にコマがいることになる頂点、つまり状態ですね、というのは、一つ前の時刻のコマの位置にしか移動しません。ですか。これ今3っていうところにコマがあるんだけども、このコマがですね、それまでどこをどう通って、この3に至ったかってことは、この、次にどこに移動するのかって確率を3分の1に影響を与えないわけです。ですか。だからこれは、ね、マルコフ過程です。ここにマルコフ過程です。あ、またすみません。マルコフ連鎖です。マルコフ過程という言葉もあるんだけども、ここではマルコフ連鎖という言葉をずっと使ってますし、そのものが適切なのでマルコフ連鎖です。はい。ということで、マルコフ連鎖になってまして、で、実際に、この右に書いてあるのがそのマルコフ連鎖の状態性です。状態性です。で、どういうふうに作っているかっていうと、今言ったみたいに、頂点が、状態なので、このグラフのですね、書き方そのままこう、持ってきちゃってるわけですね、状態性については。ただ、この矢印ですね、この線を表す矢印は、もともと、この辺があったところに両方向につけられるということになります。で、先ほど言ったルールで確率は狭まっているということになります。で、気をつけなくちゃいけないのは何かっていうと、例えばですね、これ1と3の間には両向きに1から3、3から1っていう形で両向きに、矢印がついてるんですけども、この確率は向きによって異なるということです。1から3に行くための確率が2分の1であって、3から1に行くための確率は3分の1になっています。いいですか。ということで、これをですね、考えたい。ですね。で、このような確率を使っていることを G 乗の単純ランダムロックと呼ぶと。G っていうのはこの向こう側ですね。単純ランダムロックと呼ぶとします。で、これはですね、いろんなところでよく使われるんですね、実は。例えばですね、まあ、こういうなんかグラフ、ネットワークをですね、探索したいとかって思ったときに、まあ、皆さん、アルゴリズムのコールとかで、ですね、深さ優先探索とか、幅優先探索とかっていうの、その探索法っていうのを勉強したことがあるかもしれませんけれども、まあ、そういうものを使ってですね、まあ、その全ての頂点を辿っていくということができるわけです。だから、まあ、覆い尽くさですね、覆い尽くす。こうできます。で、それはですね、すごく重要な手法で、頭もいい方法なんですけども、唯一欠点があるとするとですね、それはですね、非常に多くのメモリを使ってしまう。まあ、多くと言ってもないんですが、多くなんですけども、この、グラフの頂点や辺の数分のメモリを使ってしまうのが普通なんですね。普通なんです。まあ、これを言い出すと、ちょっと専門的になりすぎてあんまりいけないんですけども、それが普通なんですね。一方ですね、そういうことはやめてしまって、この探索をするのに、この単純ランダムウォークを使おうっていうことも考えられます。で、それを考えると何が起こるのかっていうと、まあ、確率的に、この訪問していくので、すべての頂点をちゃんと訪れることができるかどうかはわからないです。どうかわかんないんだけども、一方で、この場合は、今いる頂点がどこであるかってことと、その頂点に隣接する頂点がどこであるかってことぐらいの情報で、この探索ができるようになります。ので、すごく省エネなんですね。まあ、いわゆる最大次数分ぐらいしか、メモリを使わないってことになります。ので、非常にその、メモリの効率が良いです。メモリの効率が良いです。ということがありまして、そういうことが、必要になる場合に、こういう単純ランダムウォーク、あるいはランダムウォークというものを使うということがよくあります。で、これは非常に、基本的な技法であって、いろんなところで、使われるということもありますし、もうなんかいろんな話があってですね、これだけで時間が過ぎてしまうことはあまりない。電気回路とすごく関係があったりとかっていうことも知られてだったりとか、そうですね、もういろんな話があるので、ちょっと来ません。アルゴリズムを設計するときに使いたいとかですね、いろんなことあるんですけども、あんまりそういうことを話していると本当に時間がなくなるので、ここでは、興味の対象だけを考えることにします。で、これ何かというと、到達時刻です。到達時刻。何かというと、まあ、有限無効グラフがあったとして、G 乗の単純ランダムウォークにおいて、頂点 U から頂点 V への到達時刻ってのはこれです。何でしょう、これは。これはですね、これは、まず、
任って書いてあるね。任って書いてあります。だから、あるもの最小値です。これは t の最小値です。時刻の最小値です。で、何かというと、ここに書いてあるのは、どういう条件を満たす t を考えますかってことを書いています。で、条件は何かというと、まず x0 は u です。だから、この、単純なランダムウォークは、コマが u というところにある状況からスタートします。で、そこからスタートするんだけども、で、ぐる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 回っていって、この時刻 t に、このコマが v にいる。という条件です。で、そのような t の最小値です。つまり、イメージで言うと、u からスタートして v に行きたいんだけども、その v にたどり着いた時刻 t の最小値。だから、一番初めにたどり着いた時刻。u からスタートして d に一番初めにたどり着いた時刻のことを、到達時刻と言います。いいですか？で、そうするとこれは、x0 とか xt に乗せていただければいいかな。これはその、だから、どのように、このランダムウォークですね、この状態遷移図上をコマが動くのかっていう動き方に依存しますから、これは確率変数なんです。それが言いたかった。これは確率変数です。で、その確率変数のことを到達時刻、タウ UV と書きましょう。これタウですね。タウ。タウ UV とか書きましょうということにします。で、これ確率変数なんですね。で、ちょっとここに、中和あって、今これ確率変数を到達時刻と呼んでるんだけども、場合によってはっていうのは、著者であったり、本であったり、論文であったりにおいては、この到達時刻の期待値を到達時刻と呼ぶことがあります。ので、それは文脈や、その文献の定義が何なのかってことに従ってしっかりと理解するようにしてください。で、またですね、この部分ですね、この t が0以上じゃなくて t を1以上とするという、流儀というか、そういう定義の仕方もあります。だから、もともとそこにいるってことは考えない。ということですね。あるいは、この u と v が異なる場所は考えない。っていう流儀もあります。流儀もあります。ので、それはやっぱり、定義がその文献においてどのように行われているのかということをしっかりと理解して進むようにしてください。はい。で、考えたいのは到達時刻です。の期待値です。で、今からやる問題。これです。二つのグラフを考えます。次の二つのグラフ。これ N プラス2になって、これ、すみません、これ、N です。すみません。頂点数 N の道と、頂点数 n マイナス2の完全グラフに長さ n の道がつながって、全体で頂点数 n になっているもの。これで、頂点1から頂点 n への到達時刻の期待値が大きいのはどっちでしょうか。今ですね、これ1、頂点1がスタートする。こちらも。で、ゴールは n です。さあ、どちらが早く、この単純にランダムウォークで、どちらが先に1から n に到達できるでしょう。ということになるわけです。で、これだから今からこれ計算していくんですけども、ちょっとシミュレーションもしないで計算していくんですけども、これ直感的にどうですかね。皆さんちょっとこれ考えていただきたいんですよ。直感的にどっちが早そうかなっていう。これね、なかなかこの直感は難しいものがあって、二つの相反する部分があるわけです。何かというとですね、一つ目は何かというと、この道においては、1から n にたどり着くためには、この n マイナス1ステップ、必要になるわけです。必要というか、そういうことになるわけです。一方でですね、こっちの方は、1、2、3ステップ。3ステップ。で、行くことができます。行くことができます。行くことができます。ですね。ってことを見ると、なんか右のグラフの方がすごく簡単に1から n に行けるんじゃないかなっていうような気もするんですね。気もする。で、しかもこの3っていうのは n に依存しない。素晴らしいですね。n に依存しない。ってことになる。で、一方ですね、ちょっとこの落とし穴あるかもしれない。何かっていうと、例えばですね、この右の方のグラフは、1から n マイナス2進んだりしましょう、コマが。この時に n-1 から n-1 に行くのは、これが非常に難しいんです。
ちょっと後でちゃんと計算しますけども、なんでかっていうと、この N マイナス2っていう頂点に隣接してる頂点は何個かっていうと、左側に N マイナス3個あって、右側に1個ありますから、全部で N マイナス2個あるわけです。で、そのうちにこの右のを選ぶ確率っていうのは、これはどういう確率が起こるかっていうと、N マイナス2分の1なんですよ。で、これが N に依存して小さいんですよ。一方で、この左側のグラフ、あ、書いちゃった。左側のグラフっていうのはどんな感じになってるかっていうと、この右に進む確率っていうのはどこの頂点を持っても、どこの頂点を持っても右に進む確率ってこれは2分の1なんですよ。そういう意味ですごく右に進みやすいんです。この右のグラフに比べて。ってことがありまして、到達時刻がどうなのかってことは、このなんか直感できたらちゃんとわかんないんですよね。だからこれはちゃんと計算する必要があって、それを今からやっていくということになります。はい。で、それをやっていくんですけども、だからまずは、この左の方からやっていきます。頂点数 N の位置やっていきます。こういう感じですね。頂点数 N の位置です。まずこれやっていきます。で、やりたいのはですね、左端の頂点を1、右端の頂点を N として、タウ 1N の期待値を計算します。で、まず、これがポイントです。グラフの形状から次は、タウ 1N っていうのは、タウ1、2、タウ2、3、点点点、タウ、N マイナス N に分けられますよ。まず、1から2、1から N にたどり着くためには、まず、1から N に行く必要があります。1から2に行く必要があります。で、2にたどり着いたら、2から3に行く必要があります。で、3にたどり着いたら、3から4に行く必要があります。で、こんな感じです。で、でも、通っていかなくちゃいけない辺はこれ決まってるわけです。決まってるわけです。決まってるわけです。なので、で、その渡しかけるということになります。まず1から2まで行って、2から3に行って、3から4に行って。ただしですね、気をつけなきゃいけないのは、2から3に行くときには、直接行くんじゃなくて、もしかしたら2から一旦1に戻ってる可能性もあります。2から一旦1に戻って、で、これに往復して3に行く。こういうこともあり得るわけですね。だから、これはまあ、そういう確率変数になってるわけです。はい。で、これ今知ってるのは、このタウ1の期待値ですから、期待値の線形性からこれ分けられるということになります。ということなので、この一つ一つが分かればよい。一つ一つが分かればよい。ということになります。で、それを計算しましょうということになります。ね、これですね。人間の1から n マイナス1の間の i に対して、 e、タウ、i、i プラス1が分かればいいということになります。それを計算しましょう。で、まずですね、タウ1、2。これは1です。今、1というところにいたら、必ず1回の、遷移で2に行ってきます。だから、2に初めて訪れる時刻が1になります。いいですか？これは、どんな場合でもそうです。から1です。はい。次に、i が2から n マイナス1の場合。タウ、i プラス1がどうなんでしょうというと、これ、こうなります。で、これどういうことかっていうと、今ですね、タウ、i プラス1ですから、今は、この i というところにいることを考えるんです。ここにコマがあります。で、確率分の1で、i プラス1という状態に来ます。で、そうすると、もうそこで i プラス1にたどり着いてますから、解の遷移で、これは、i プラス1にたどり着くということが実現できます。で、それはこの部分です。2分の1の確率で、この値は1です。で、一方で、2分の1の確率で、これ戻っちゃうわけです。i マイナス1も戻っちゃいます。で、そうすると、ここからもう一度 i プラス1に行くことをやらなきゃいけないわけです。ですか。で、そうすると、それは、i マイナス1から i プラス1に行くわけで、どんだけ時間がかかりますかということになるんですね。だから、それはどうなるかというと、i からまず一歩で i マイナス1に進む、まず1回、時間を使って、そこから、まあ、i マイナス1から i プラス1に行くという、到達時刻の期待値を足したものになります。で、これが2分の1の確率で起こるということになります。ので、この等式が得られます。ここまでいいですか？で、そうすると、今ですね、この部分は、この添い字が2つ離れてるから、ちょっと困ったなというふうに思うんだけども、この部分は先ほどの、この1から n に行くときの、考え方を使えば、同じように分けられるわけです。あ、その分ける前に、
分けましたね。分けたんだけど、分けたのがちょっと分かんないから書きますと、戻りますね。分けると、この部分は、e のタウ i マイナス 1i プラス e のタウ ii プラス1になります。いいですかね。でそうすると、これは、ちゃんと計算しようとすると、これは1プラス2分の 1e のタウ i マイナス 1i プラス2分の1の e タウ ii プラス1。こうなるということになります。でこれが次の式に書いてある。これですね。これになります。はい。でそうすると、この ii プラス1っていう部分が、この両方のところに出てきてますから、これまとめると次の式になります。これですね。まあ、2倍して整理します。という形になります。で、これは、倒差数です、ね。やりましたね。もう、倒差数列は、もう、皆さん解けるか、解けるというか、分かると。一般項分かるということですね。初項が1で、交差でしたっけ、になっているということで、タウ、i プラス1分かると。三角形こんな感じですね。この、まあ、これを ai と置くと、こんな形の倒差数列になっているので、解くとこうなると。ということで、タウ、i プラス1分かりました。となりますね。こうです。2i プラス1。で、それを全部足したものが1から n への到達時刻の期待値であるということでしたが、それを足しましょう。以上まとめると、これを足したものがこうなりますね。ということですね。で、これも、まあ、足し算はこれ、まあ、頑張ってやるわけです。頑張ってやってください。そうすると、n マイナス1の2乗になります。ということで、計算できましたということになりますね。いいでしょうか。だからこれがこの3つの場合、頂点数 L の3つの場合には1から N まで N マイナス1乗かかります。ということになります。いいでしょうか。はい。ではですね、次。じゃあこれですね、次のグラフ考えましょうと。頂点数 L の3つのグラフ、完全グラフに長さに2乗というか、完全グラフってちゃんと定義するかもしれませんけども、これですね、その、ここは N マイナス2個の頂点間に全て辺があります。ここから。n マイナス2この頂点間すべてに辺があるというのが完全グラフです。すみません。で、やりたいのは1からスタートして n までの到達時刻 e タウ 1n ですね。期待値を計算したいということです。そうそう、先ほどのですね、話と同じように、1から n に行くためには必ず n マイナス2と n マイナス1を通る必要があります。ですね。ってことなので、まあ、こういうことがグラフの基準がわかります。タウ 1n はタウ 1n マイナス2、n マイナス2から n マイナス1、n マイナス1から n。ってことで、期待値もこれらの期待値もあります。ということで、この3つを順番に計算していけばいいということになります。まあ、順番にやらなくていいですけども、これ計算するといいということになります。なので、それをやってみましょうということになるわけですね。で、まずじゃあ、このタウ 1n マイナス2にやってみます。はい。で、これはいきなりこういう式を出していますけども、さあ、これはどういうことでしょうか。今です。1にいますね。1にいます。じゃあ、まず、1に、隣接している頂点いくつあるでしょうかというと、これ、こんだけ隣接しますね。これは n マイナス3個あります。n マイナス3個の頂点が隣接しているということになっているわけです。で、n マイナス3個の頂点のうち、今行こうとしている n マイナス2に行けるのは、一つだけです。だから、それを選べば、つまり、n マイナス3の1の確率、それを選べば、1回の遷移で n マイナス2にたどり着きますから、それで終わります。終わります。で、そうじゃない場合、そうじゃない場合っていうのは、どっか別のあらぬところに行くわけです。あらぬところにね。あらぬところに行きます。だから、その確率は、だから、あらぬところに行く確率は n マイナス4なんですけども、n マイナス3分で n マイナス4なんですけども、何が重要かと言いますと、ここの、あるところに行くとですね、この頂点の状況っていうのはですね、どう言えばいいかな。この頂点から見える景色っていうのは、この一番見える景色と同じなんですよ。どういうことかっていうと、ここからは n マイナス3個の頂点が隣接していて、そのうちの一つが n マイナス2っていう値の頂点である。で、他の頂点全部は、やっぱり、その、同じように、あらぬところ、同じようにっていうか、同じような、状況にあるわけですね。
ということなので、何かというと、この N マイナス3個のうちの中の、この N マイナス2以外の N マイナス4個のところに1から動いたら、その動いた先というのは、そのまま1に留まっていたと思っても、その後の話は変わらないわけです。動き方が同じであるという意味で変わらないわけです。動き方というか、この到達時刻を考えるという意味では変わらないわけです。なので、それらを全部まとめてこう書いてしまっていて、まあ、それは、N-3 の N-4 の確率で起きて、一歩まず動きます。動きます。で、そこからの動き方はやっぱり1からスタートした場合と同じですよということで、タウ1、N-2 の期待値というのが出てくるということになります。これはいいでしょうか。まあ、本来は、いいかな。本来はこの部分はもう少し丁寧に、なんだろうな。i が、2から n-3 までの、n-3 分の1かける1プラス e のタウ i n-2。こんな形で書くべきなんですよね。ここ、i です、i です。ちょっと右かって押してみたら。タウ i n-。と書くべきなんだけど、実は、今言ったのは何かっていうと、この部分っていうのはすべて、e のタウ1 n マイナス2と等しいですよ。ということを言ったんですね。はい。ということで、この式が得られます。で、そうすると、これは、両辺ですね、左辺と右辺に t、タウ1 n マイナス2が出てきてまして、その以外に、タウなんとか出てきません。なので、この式から、タウ 1n-2 の期待値はすぐに出てきます。で、それはまあ計算すると、まあ、n-3 で払ってあげて、ここの部分の、この部分を足すと n-3 ですね。ですね。なんか一瞬間違ったかなと思いました。大丈夫ですね。はい。で、これは、その方がですね、n-3ですね。っていう形で結論が得られます。これがその求めたかった3つの期待値の1つ目の部分になります。ここまでいいでしょうか。ですか。で、これで、まあ、1から N-2 のところが分かった。じゃあ次は N-2 から N-1。ここどうでしょうということが考えます。で、これ次のところですね。それがここですね。N-2 から N-1 に行きました。そうすると、N-2 の周りに見てみると、左に行く可能性は、あ、じゃなくて、まず、隣接する頂点の数は全部で N-2 からですね。そうね。で、そのうちの、一つが当たりというか、この N-2 分の1の確率で N-1 に進んで、これで終わりになります。終わりって言います。N-1 に到達するということになります。で、それがここですね。で、それ以外の部分は、どうなってかというと、N-3。こうあるわけですけども、だからそれらが選ばれる確率は N-2、N-3 であって、またここはさっきと同じ形なんですけども、ここの、その、どこに行っても、それは先ほど言ったように、1に行ったのと同じ見え方になるわけです。なので、一歩動いてから、動いた、一歩動いてから、動いた後は1にいるのと変わりませんから、1から N-2 を通って N-1 に行くという、到達時刻を考えるということになります。いいですか？ということでこれはやります。で、これでもう式はおしまいなんですけども、このタウ 1n-2、先ほど計算しました。n-3 でしたね。n-3 でした。だからこれ n-3です。これ n-3 です。それ入れちゃいます。で、入れちゃわなかった。まだ入れなかったですね。まだ入れなくて、まず n-2に払ってあげると、この部分を足すと n-3ですね。で、n-3 が乗っていくけども、これは n-3 であると。ということでしたから、N-3 の2乗になります、この部分ね。で、あと残ってるのは、このタウ N-2、N-1 の期待値ですから、ここからもうすぐにわかると。こうわかると。ということになります。まあ、これちょっと N-2、N-3 プラス1と書いてますけども、まあ、この書き方は別に重要じゃないです。これ、後でこれ展開するんで、こう書く必要なかったかなっていう気もするし、これもう、ここでも展開しちゃってもよかったかなっていう気がしますね。展開すると、N-2 プラス N の2乗マイナス 6N プラス9ですね。トータル N の2乗マイナス 5N プラス7という形になります。いいでしょうか。で、最後ですね。N マイナス1から N のところ。で、これは、2分の1の確率で、
これ、どちらかに行くわけです。で、2分の3が確率で右に行って終わります。で、終わらない場合は n マイナス2に行きますから、1個 n マイナス2に進んで、そこから n まで行くっていうのは、n マイナス2から n マイナス1に行って、n マイナス1から n に行くという部分の到達時刻の和になるということになります。で、先ほども言った通り、これですね、この部分も今分かっています。分かっていますから、それ入れてあげるとこうなりますね。こうなります。で、もうこの tau n マイナス1だけ、n マイナス1、n だけ残ってますから、ここからすぐに分かります。こうなるということですね。だから、これもちょっと、展開しちゃうと、n 二乗マイナス 6n プラス、2、3か6か9かな。っていう形になる。ということになります。で、この3つの到達時刻の和が、全体の到達時刻の和になるということになります。ということで、こうですね。実際計算すると、これ 2n の2乗マイナス 9n プラス13になるということになります。いいでしょうか。で、明日の時、別の時どうだったかというと、もう忘れてるかもしれませんけども、別の時はこんな感じですね。ちょっとこれは、頂点数 n にしたかった。n の時にはこれ n マイナス1の2乗です。すみません。これ後で直しておきます。n マイナス1の2乗でしたから、これはだから、展開すると n の2乗マイナス2の足しですね。だから、ちょっとこの定時の項は、定時の項は無視すると、こっちの右の方が2倍ぐらい、到達時刻の期待値が大きいということになります。というのはこれ結論です。だから先ほど言った通り、この1から n に行くっていうことは、3歩で行けるんだけども、そんなに簡単に3歩で行けなくて、実際には n の2乗、2×n の2乗ぐらいの時間がかかっちゃう。期待値で。ということになるということになります。教訓としては、この辺を多くすると、この1から n に行くためのこの最短経路が短くなるんだけども、この単純ランダムウォークの意味で言うと、到達時刻が増えることもあるので、こういうなんかネットワークを設計する場合とか、こういうアルゴリズムを考えるときには気をつける必要があるかもしれませんということになります。それでは、今日のまとめをします。今日はマルコ・ブレンさんの2つの話、ギャンブラーの破産と単純ランダムウォークを有限グラフ上ですね。有限グラフ上のランダムウォーク。単純ランダムウォークの話をしてきました。で、ギャンブラーの破産が単純ランダムウォークについては、ここで話した話以上の話がもっとたくさんあったりしますけども、今日はその一番基礎的なところをお話ししたということになります。このような例の話以外にも、マルコ・フレンズを使うところはあったりしますので、ぜひ、普段の生活でですね、そういうのがあるかなっていうふうに考えてもらっても面白いかもしれませんし、それを使ってなんか、いろんなシステム解析ができたり、設計ができたりすると嬉しいかなというふうに思います。それでは今日の授業はこれで終わりになります。ありがとうございました。